picked up from Osaka, Japan, Moika Yoshihata。萌花選手のファンドレイジング、リンゴルフの視聴者の方々で萌花選手を応援したいなと思っている方はぜひぜひぜひご賛同いただければと思います。よろしくお願いします。よろしくお願いします。お願いします。ちなみにメンタル強化ってそのラウンド中に鍛えるものなんですか、それとも日々の練習中に鍛えるものなんですか。あ、練習中にも鍛えられる。なんか緊張する場面にあえて行く。例えば私も昔はなんかその見られたりとか、試合とかだとギャラリーもいるじゃないですか。ジュニアとかだと親御さんがいっぱいいる中で打ってたとすごいやっぱ緊張してたんです見られるのが、うん、うまいことした人が周りにいるとそうよ、ね、なんかうまく打てて当たり前みたいな中で打たなくちゃいけないっていうのがやっぱプレッシャーで、でもそれってどうやって慣れていくかっていうのは、もちろん試合回数を増やすとか離れっていうのもあるんですけど、ただなかなかただのそのサラリーマンスゼロとかなかなかうまくこうねラウンドにも行けなくてごめんなさいね、ちょっとこう虫払う動作がちょっと多くて思ってる以上にすごいですよやばい、なんでこんなに顔の前に来るんだろうっていうぐらいしかもなんかまとわりつくなと目がけてきますよねこの虫たち。そんなに来るの、あんまりこういう動作したくないんだけど気になるから失礼しました。目の中で死なれたらと思うとなんかもう捉えたくなる。で話戻すとどうするかっていうと、あの大志田会とか大きい練習場、例えばどこだったかな、私が行ったのは東京ジャンボゴルフセンター、 あとは川口グリーンゴルフ、はいはい、ロッテ葛西とか、はいはいはい、そういう大きい練習場だと大きい志田会があるんですよ。要はなんかいろんなクラブを試せますよっていう、でしかもいろんなメーカーさんが来る。へえ、タイトリストさんだったらタイトリスト、テーラーメイド、ダンロップとかいろんな人が集まって、いろんな会社の方が集まってそのメーカーのクラブをそこで試し打ちできますよみたいな。へえ、それってプロの方に向けたなんか、一般の方向けです。そうなんですか。そうクラブ、じゃあ私とかもフラッと行っちゃうんですか。全然できる。その場所によってはなんか女性のクラブってやっぱ少ないじゃないですか。なかなか手段できるものも少ないから女性限定、はい、女性のクラブ限定、女性のクラブに絞った試打会とかもたまにあって。知らなかった。そういう大きい試打会、小さい試打会結構あるんですよ。1打席だけ借りて、今日はタイトリスさんが来てるからタイトリスのクラブ出ますよ、ダンロップさん来てるからダンロップさんのクラブ出ますよみたいな、本間さんが来てる本間のクラブ出ますとかってあるんですけど、それが一気に集まって本当にこの練習場ぐらいの時全部志田会ですみたいな。へえ、大きい志田会だから参加する人もいっぱいで待ってる人もいっぱいいるから、はい、見てる人がいっぱいいるんだ。でちょっとメーカーさんが見てるから、はい、そう、まずいっぱいいろんな人に見られるじゃないですか。やだ。そういうところに積極的に行って打つとかっていう練習をする。なるほど。それはこう見られて、よくほら後ろの組がいるとか見られてると緊張しちゃうよ。緊張します。まああえてねすごい混んでるゴルフ場に行くっていうのも手だし、どんどんとラウンド行くとね時間も量もかかっちゃうから、それ白会って基本的にお金かかんないんですよ。知らなかった。試し打ちだから。それって結構年に何回か開催してるものなんですか。やってると思います。雑誌ってゴルフ雑誌の後ろとかになんか広告が入ってたりとか、その練習場の掲示板にこれであったりとか、まあ、今だったらネットとかでも見れると思うんで。あ、なるほど。まあ、そういうのに積極的に行って見られることになれる。あとは芝の上からやっぱり打つこと、芝の上に緊張するって人いるじゃないですか。そういう人に関しては、まあ、もちろんラウンドで芝の上から打つ経験を積む、だからラウンド行くってなるとやっぱね時間もようもかかるんで。そうですね。まあ、前に来てもらったら銀河大橋とか、はい、芝の上から打てる練習場に。そこすごい良かったですねそう、だからこれから何回かまた100切りの試験までに何回かあそこで芝の上から打つ練習してもらって、っていうのをちょっと積んでいくんで、それもね、メンタル強化していく。あれですね、いろんな人から見られるっていうところをさ、クリアできれば、例えばコンペとかの一組目に食い込ませてもらうとかもなんかメンタル強化になりそうですね。そうです。これから多分コンペ何回かまたあると思うから積極的に参加してもらって。コンペ苦手なんですよ。
ですよ、私やっぱり。やっぱ緊張しいだからっていうのもあるし、初めましての人とね、回って、うわぁ、なんかこう、ミスっちゃったらどうしようとか、なんかそういうことばっかり考えるから、なかなかコンペ行かなかったんですけど、ちょっと、今回はですね、今期は。そういうパブリックな場所にも行かなくてはもしそのコンペ撮影 OK だったらちょっとカメラ持ち込んで、あ、そっか、そう、その視聴者さんにもちょっと見ていただきたいなっていうそれちょっと考えてます皆さんコンペってなんか結構行きたいみたいな感じでこう気軽になんかエントリーするじゃないですか。私も行きたいんだ。ちょっとわかんないです。わかりますか？なんか私だけかな。いや、そういう人もいるかもしれない。まあ、人によったら別に見られること気にしないとか、ただみんなで黙れるだけでいいんだとかっていう人もいるから。そうですよね。まあ、着地そこになるんですけどね。下手だと。いや。あんまり上手くないと、あ、今日楽しかったからよかったみたいな感じで。楽しければいい。で、そういう経験積んでもらって、メンタルは強化していくっていう感じかな。なるほど。あとね、一人予約でラウンド行くっていうのも結構メンタル強化になりますよ。ちょっとレベル高いかもしれないけど、ハードル高いか。聞いたことあります。ね、今結構多いから、で、一人予約する人だけで組むから。らしいですね。3人みんな一緒とかっていうのも、3人グループに1人入るとかじゃないから、ちょっとこう。初対面の方から見られるっていう、はいはい、そうですよね。そういうのちょっと挑戦してもらって。なるほど。でもなんかいろんな人と行くとなんかいろんな人のマナーとか所作もなんかわかるから、うん、気づきが多そうですね。なんかいつも仲いいことばっかり言ってるゴルフよりも。ゴルフって性格出るそうなんですよね。そうすごいですよね。出ますね。それはわかります。周りに気を使いながら。そうですね。お願いします。はい、雨降った後ってなんでこんなに虫も来て、でも蚊じゃなくてよかったですね。蚊は飛んでないんじゃないかな、まだこれからだってモルドで蚊に飛んだことないよ。え、そういうもん。え、ないですね。ブヨは場所によっては知ってます。皆さんすごいすごいの。そうなの。すごいなの。なんなんですか。いや、噛まれてちょっと噛まれたけど血出るんです。え、そんなに痛いんじゃないんですよ。なんかプチッと足があったので、パッて血が出てて、はい、1日経ったらすっごい早いの。で、それ学生の時に片足十何箇所とか刺されて、歩けなくなったの。こうやって、痛くて。腫れすぎて、体重が増えた時の圧がすごくすぎて。そう、ね、それ十何箇所って、ゴルフ場行って十何箇所刺さる。そう。てか、靴履けなくて、この辺刺されてる。ショートパンツよって会ったことないかもしれないです。たまにいますよ。そう、ゴルフ場にいるんですよ。この時期に出ますよりなくて、でも場所によって結構マジ大変。ただブヨ刺されたら毒抜きとかってあるんですよ。知らない。ってスイッチなんか吸引する道具アマゾンとかで売ってるんですけど、そうマジ気をつけた方がいいです。あれほんときつい。え、なんどのぐらい結構腫れてるもんなんですかね。めっちゃ腫れますよ。2、3日じゃ治んなかったの私。蚊なんて可愛いもんなんですよ。病院行った専用の軟膏もらって塗ってガーゼあるだけで包帯みたいな。蚊刺されすぎるとやばい。しかもめっちゃ痒いんですよ。やばい。マジ気をつけた方がいい本当に気をつけましょう調べた方がいいですよ。ブヨ出るか出ないかぐらいは絶対。え、そのゴルフ場で検索したらなんか口コミとかでたまに書いてあったりする。 あとはその周りでゴルフやってる方に確かに聞くのが一番いいですよ。そうですね。だからスカートとか履けなくなりますからね。そうですよね。服とかで特にね。そうだ、気をつけて。そういやいやいや綺麗な方は気をつけて。いやいやいや、夏場ですね。夏かな、私刺されたのは夏、6月ぐらいから。あ、そうなんだ。そう、気をつけます。口情報そうそうそう、もうちょい離れてる。そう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 。